大根、もやし、焼き豆腐、白滝、しいたけに、牛肉と、締めはうどん、すき焼きです。あと肝心な白菜。すき焼きのタレ、かぶせるか。ちょっとなかなか汁気が出てこないんで、白菜ともやしをちょっと追加して、もうちょっと汁気を出していきます。